3D 版の副署とはめっちゃかっこよかったです。矢印みたいな鎖が伸びるんですよ。ドゥルルルって、押したまんまこうやって自分で決めてここって狙ったところにボタン離すと飛んでったりとか。任天堂 3DS によみがえるゼルダの伝説、時のオカリナ 3D。 ドゥルルルって、可愛い感じのそのビジュアルイメージ受けるんだけど、やってみるとまあ骨太で、俺も当時ね多分最後まで行ってない気がする。行けなかったんだよな多分。任天堂 3DS によみがえるゼルダの伝説、時のオカリナ 3D。 ゼルダから一回逃げた男なんで、今度はクリアできます。相葉さん、 3D の見え方について詳しく教えてください。詳しくか、だから僕の実感から言うと 3D より、僕の実感からすると 4D、5D は言ってるな。これ 4D ってなんだ。メガネがいらない 3D の DS、 任天堂 3DS。 え？俺らの世界ってこれ 3D？大野さん、はい。 3D の見え方について詳しく教えてください。え、なんて言えばいいんだろう。ここで、ここの、ここでリアルが起こってます。ダメですか。もう少し具体的にお願いします。メガネがいらない 3D の DS、 任天堂 3DS。 じゃあ見せればいいんじゃないですかね。個人的クイズってなんだ。俺らが答えるってことかな。翔ちゃんと同じの合ってるってことでしょ。翔さんの気持ちをみんなで当てていきましょう。これでもみんな分かっちゃうんじゃないかな。これ当たるよ絶対。もう10年以上一緒にいるからね。そうなのよ。私が信じるものはどれ。難しいなこれ。なんかどっちもあるな。こっちこっち絶対こっちで。こっちだよ。だってさ、ちょっとちゃんのいつもやってる感じなんか恥ずかしいなこれ。お、うん、即決だったね。ほら友達。え？え？うわーい！天気予報したの。だってニュースやってるからさ、信じるかなと思ったんだよね。天気予報はやってないし、でもね。そうだね。そうだね。それさ、間違えた。こんだけ一緒にいて、こんだけ盛り上がんだからさ。これ面白いね。面白いこれ。私が映画館で映画を見るとき嫌だと思うのはどれ。ポップコーンがない、隣の人がうるさい、冷房が効きすぎている、上映時間が長い。絶対これでしょ。友達、家族、みんなのミーが主役のパーティーゲーム、 Wii Party。 絶対これだよ。絶対これだよ。絶対これだよ。絶対これしかない。マジ全然正解。仲いい人とやるほど面白いんだよ。そうね。Wiiリモコンを爆弾に見立てて揺らさないように手渡していくゲームです。スタート。 1を押したまま、1周目はまだね、そんなに大丈夫なんだよね。お前邪魔すんなよ。俺何変な持ち方すんなお前。友達、家族、みんなのミーが主役のパーティーゲーム、 Wii Party。 2人が爆発しちゃってんじゃん。アイテムの使い方のコツ。ラッキーセブンかっこいいよね。全部のなんかこうアイテムが周りにこう囲まれて、あれはテンション上がるよね。取ったらあれ急になんかセレブになった感じするよね。でもあれは難しい。何が出るか分かんないでしょ。で前にあるやつが使えるんじゃないの。あ、それは説明受けてなかったから。いや俺も受けてないけど。任天堂 3DS マリオカート7。ラッキーセブン出たよ。わ、すごい。これなんか夢のような感じだった。3D でプレイするマリオカート、うん、やっぱさ、あの奥行き感っていうかコースのさ膨らみ方がね、うん、全然違うよね。いいよね。飛んでる時とかもいいんだよな。そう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 、飛んでる時いいね、うん、ふわふわしてる感じするもんね。そう、あ、分かる分かる、エキゾチックなんだよね。任天堂 3DS マリオカート7。意味分かって喋ってる。
着にすぐ慣れるのかなってちょっと不安もあったんですけど、気がついたらもう体の一部になって自分でアクションしてる感じがすごいしますね。うまい。複雑なようでって全然複雑じゃなくって、コントローラーでやってきたはずの人生がこうヌンチャクとリモコンが体の一部になってくれて、ゼルダの伝説スカイウォードソード。気をつけてリンク。はい、ペンギン来ます。はい、ジャンプします。この辺かな、この辺かな、でジャンプします。1個もゲットします。この辺からまた決めおるから、ジャンプします、ジャンプします。こいつをさえ、あれ、なんで滑った、今滑った、滑るのやっぱり氷やから、いやー、だーね。ニュースーパーマリオブラザーズ Wii。 気をつけよう、ここは氷の世界。あの子に乗っていいのかな。あの子ってどの子。このペロペロしてる子。ペロペロしてる子ちょっと待って、探すから。ペロペロしてる子、今パタパタしてる子でいいんだよね。うん、パラパラしてる子。パラパラしてる子。パタパタしてる子。パタパタしてる子。パタパタしてる子、うん、乗っていいよ。でも乗られへんよね。踏む感じかな。まあいいか2人でもニュースーパーマリオブラザーズ Wii。 ここほら、ペロペロ、パタパタでしょ。パタパタくん、テレサが出てくるところかな。背を向けると来るんだよね。あ、ロープに捕まって、あ、ちょっとこっちにおびき出して、よっ、よし、いけた。ニュースーパーマリオブラザーズ Wii。 びっくり。天気予報ありますよね。北海道から例えば東京地方あたりまでこう1週間分の天気が出てきますでしょ。ちょっと待って、東京がまず分かってないのに水曜日っていうのはどこにあるんだって、そういう全体を一瞬にパッと捉える力がすごくないと思います。楽しく遊びましょう。楽しく遊びましょう。早くします。楽しく遊びましょう。あ、これ徹子さんっぽいですよね。楽しく遊びましょう。あ、どんどんなってく。早いんだな、やっぱり。これをもうちょっとゆっくりにして。楽しく遊びましょう。あ、すごく誰かに似てません？これ。楽しく遊びましょう。すごく似てますよ。小池さんのヨガ。息を吐きながら骨盤を左へ、手は右へ曲げます。重心を黄色い円からはみ出さないようにしましょう。この形キープするのは難しいな。綺麗な姿勢です。あ、いい感じ。ウエストが伸びているのを感じて。はい、感じてます。その調子。ウィフィット。先生、結構きついです。マリオカート Wii。 すごくない？すごい、すごいし、今の。行くよ。はい、ゴー。今日のこの日を待ってた。今ですね、ちょうどいい感じです。私たちマリオカート Wii。 私たちいい感じ、私たちいい感じですよ。